はい、ズキです。シャオミの最上級カメラスマートフォン、シャオミ14ウルトラが国内発売されて約1ヶ月経ちましたので、今回はこのスマートフォンの特徴をおさらいしつつ使用感レビューをお伝えしたいと思います。まずは開封シーンからどうぞ。やってきました、シャオミ14ウルトラ。この大きな箱から出していきたいと思います。はい、中はこんな感じになっています。これは空箱で、こちらも空箱のようです。端末本体があって、その下に、はい、フォトグラフィーキットが入っていました。パッケージもかなりしっかりしていて重厚感があります。おお、はい、こちらがフォトグラフィーキットです。この箱にはマニュアルとストラップが入っていました。後で本体に取り付けてより詳細をチェックしたいと思いますが、こちらが写真撮影用グリップ。カバーのリングは取り外し可能で、付属のデコレーションリングを取り付けたり、 67mm のフィルターアダプターを取り付けることもできます。と、まずオプションのフォトグラフィーキットをチェックしたところで、シャオミ14ウルトラがどんなスマートフォンなのか、その概要をつかんでおきたいと思います。多種多様な展開を見せているシャオミのスマホシリーズ、その中でも最上位、まさにフラッグシップモデルがこのウルトラシリーズで、40ウルトラはその最新版として3月にグローバル発売されていましたが、その海外版も日本で通信するために必要な技適が認証されていたため、もしかしたら国内でも発売されるのではないかと一部ガジェットマニアから期待されていました。そんな期待に応えるかのように5月9日シャオミジャパンから国内発売のアナウンスが行われ、ついに5月16日に発売されました。その価格なんと199,900円と、まあ高いと思われる方が圧倒的に多いと思いますが、グローバル版をそのまま円換算すると23万円前後になったり、通常2万円程度する先ほど見たフォトグラフィーキット、シャオミ40ウルトラでの撮影がさらに楽しくなるオプションキットが無料でついてくるなど、シャオミジャパンとしてかなり頑張った価格設定だと感じます。販路としては基本的には SIM フリーオープンマーケットモデルとして量販店や EC サイトで販売されていますが、 au がプラスワンコレクションとして取り扱いしていたり、キャリアとしては MVNO の IIJMIO が取り扱いし、 MNP 特化として税込み179,800円で端末販売するなど幅広い展開を見せてきています。その最大の特徴はライカと共同開発した5000万画素クワッドカメラシステムを搭載する点で、 23mm のメインカメラ 0.5倍、 12mm の超広角カメラ 3.2倍、 75mm の望遠カメラ 5倍、 120mm のペリスコープカメラ、全てが5000万画素になっています。レンズはライカバリオズミルックス光学レンズを搭載し、センサーにはソニーの LYT900 1インチセンサーを搭載することで、消費電力を抑えつつ卓越した低照度撮影性能と高いダイナミックレンジで、これまでにないほど光と影のディティール、そのニュアンスを捉えることができるとしています。またメインカメラは F 値 1.63 から 4.0 の無段階可変絞りに対応することで、光の正確なコントロールを可能にしているというのもアピールポイントになっています。3つの焦点距離を使ったマクロ撮影も可能なほか、自然なボケ味があるポートレート撮影も売りの一つで、動画では 8K や 4K120fps での撮影ができるほか、 10bit ログ撮影にも対応しています。まあ何言ってんのか分かんないという方もいらっしゃると思いますが、とりあえずカメラに特化したスマートフォンなんだなと思っていただいていいと思います。そのカメラシステムを支えるプロセッサー、チップセットは最新のハイエンドチップスナップドラゴン8 Gen 3で、 RAM は 16GB、 ストレージは 512GB とスマートフォンのスペックとしてもハイエンドです。 OS は Android 14、 ディスプレイは約 6.73 インチの大型 AMOLED ディスプレイで、解像度はフル HD プラスもしくは WQHD プラスが選択可能、リフレッシュレートは最大 120Hz、 本体サイズは縦約 161.4mm、幅 75.3mm、 厚み 9.2mm、 重さ 219.8g と、まさにプロマックス級で思いのほか厚みがあります。バッテリーは 90W 急速充電に対応した 5000mAh でワイヤレス充電にも対応しています。防塵防水にも対応し、等級は IP68、
ただ国内版に期待されていたフェリカ、お財布携帯には非対応です。と、スマホでカメラを極めたいマニアはもちろん、Android スマートフォンを触ったことがないという方にも手にしていただきたい一台だと思いますが、私のようなカメラセンスのない人間が使ったらどうなるのか、開封して実機を見ていきます。ピリピリピリ。では、Xiaomi 40 Ultra、かいよ。ふぅ、来ました。内箱の中には、SIM ピン、クイックスタートガイドにしっかりケースも付属しています。本体には日本語で機能の説明、スペック説明が記載されています。その下には PSE マークの入った急速 90W 対応 AC アダプター、ポートはタイプ A でケーブルはタイプ A to タイプ C です。同梱物は以上の通りです。では本体を見ていきます。はい、かなりずっしりきます。本体カラーについてはこのブラックのほかホワイトも用意されています。やはりカメラ部分の出っ張り、存在感がすごいですね。ライカのロゴもしっかり入っています。背面素材はカメラっぽい質感です。側面ボタン類を見ていくと、電源ボタンにボリュームキー、上部にスピーカー、正面左側面には何もなく、下部に SIM スロット、マイク穴、USB Type-C ポート、スピーカーです。SIM トレイを取り出してみます。トレイはナノ SIM、2枚のデュアル SIM トレイで、eSIM には非対応です。対応する通信帯域は表記の通り、ドコモの 5G N79 にもしっかり対応しています。なお、マイクロ SD カードスロットはありません。ディスプレイについては少しエッジ形状になっています。この状態でパッと持ったとき、ちょうどいい位置に電源ボタンが来ますが、カメラ部分、カメラユニットがかなり大きいので、バランスは偏っている。ヘッドヘビーで重く感じます。では、電源オン。まずは、言語を設定し、初期設定をやっていきます。Google サービスの確認。画面ロック設定。ロックの種類は3パターンです。指紋認証について、登録は、割としっかりめといった印象です。ランチャーについてはアプリドラワーを選択して進みます。設定完了。はい、来ました。ディスプレイ起動を今8割ぐらいですね、最大にして。はい、非常に鮮やかです。ディスプレイをダークモードにして、ナビゲーションをジェスチャーにして進みます。アンダーバー、ヒント、ラインの非表示が可能です。ストレージはデフォルトで 512GB 中 29.3GB 使用、うちシステムで 9.8GB 使用中、システムファイルとして 19.35GB 使用しています。メモリ拡張はオフを含めて4段階可能です。アプリについてはいつもの Xiaomi スマホといった感じです。結構多くのアプリがプリインストールされています。アプリ項目をチェックするとしっかりデュアルアプリにも対応しています。フォトグラフィーキットとガチャンコしてみます。はい、ぴったりはまりました。そしてグリップ部分を取り付けます。これはロックですかね。はい、外れなくなりました。そしてこのグリップ部分にも USB Type-C ポートがあります。カメラグリップを含めた充電状態が確認できます。このカメラグリップ設定でクイック起動設定やグリップからの充電のオンオフ切り替え、グリップ充電保護の設定、そしてグリップボタンの設定、ショートカットボタン、ズームレバー、ダイヤルカスタマイズ、デフォルトでは EV に設定されています。そしてビデオボタンも変更可能です。デフォルトの設定ではスクリーンオフからシャッターボタンを長押しするだけですぐにカメラを起動し、シャッターを切ることができます。ダイヤルを回せば、EV 値がみるみる変わっていきます。その他、カメラ UI をチェックすると、写真では各項目が設定でき、例えば絞りも変更することができます。透かしについては、標準と下に白帯がつく透かしも選択可能です。また、スタイルの変更として、ハイブランド、オーセンティック、2つが選べます。各モードを見ていくと、一番左がプロモード、そしてシネマティックモード、ビデオモード、ビデオモードは 8K まで選択可能です。
なお、スーパーテーブル補正モードはオフ、オン、プロの3段階設定ができますが、どちらも 1080p30fps までに対応しています。それではそれぞれのモードを比較してきましたのでご覧ください。どうぞ。スーパーテーブル補正オン。スーパーテーブル補正オフ。カメラの機能、UI のチェックに戻ると、ビデオモードでも絞りの変更ができ、夜景モードもしっかり備わっています。高画素モードは広角から望遠まで対応しています。ポートレートモード、23mm から 35mm、50mm、75mm に対応しています。ドキュメントモード、その他、これらの機能、モードも備わっています。それでは簡単ですが撮影してきましたのでご覧ください。どうぞ。来るんじゃん、来るんじゃん。よいしょ。セーフ。うわ、あー、冷めった。はい、ということで、Xiaomi 14 Ultra を1ヶ月使用した感想ですが、まあ、とりあえず楽しかったです。あまりにも楽しくて、Twitter、X にスマホ写真をアップするだけのアカウントを作ってしまいました。この楽しさの正体は何かというと、ライカっぽさというのをいまいち理解していない私でも、カメラの設定を特に煮詰めることなく、基本オートで撮影していても、それっぽい写真が撮れるという点に尽きると思います。途中で、ニューエクスペリア、エクスペリアはマーク6との比較写真をご覧いただきましたが、エクスペリアの方はより見た目に近く、14ウルトラは色付けされている感じです。そして AF 性能が非常に高く、マクロ撮影も優秀で、50メガピクセル、クワッドカメラにより解像感が高いというのを超えて、立体感ある写真が撮れる印象を持ちました。嫁さんを撮影したところ、ごまかしが効かない感じがして嫌と言われるほどでした。ただ、フォトグラフィーキット、カメラグリップありきという部分もあり、スマートフォンとして見た場合、
大きさ、つまり重さや取り回しの悪さ、そしてバッテリー持ちの悪さが目立ち、グリップ自体の改善ポイントも多々あると感じたので、これ1台で何でもこなすというスマートさ、私が思うスマートフォンらしさはあまり感じられませんでした。位置付けとしては20万円するカメラサブスマホという印象です。となると一眼カメラを持つという選択肢も出てきますが、撮影したものを何も介さずそのまま各種 SNS にアップできたり、ハイエンドスマートフォンとしての機能も当然に備わっていることを考えると、より気軽にそれっぽい写真を撮りたいという方にはうってつけの端末だと感じます。ご興味のある方はぜひ購入して体感してみてください。次回はウルトラ対決としてギャラクシー S24 ウルトラと比較したいと思いますが、もう一つのライカスマホライツフォン3と比較してほしいなどなどリクエストがあれば、どしどしコメントまでお願いします。この動画がご覧いただいた方のスマートフォン選びの一助となれば幸いです。本日もご視聴ありがとうございました。ではまた。